はい、おはようございます。ですね、今日はいつもこんな天気のいい日に限ってっていう話で始まっちゃうんだけど、今日も天気いいんですよ。12月ね、入って月曜日で、今日ね、これわかんないかな、今気にならないんだけど、ちょっとこう走ってツーリングとか行って走るとね、エンジンのなんつってタペット音っていうのよくわかんないんだけどさ、タペット音みたいなカタカタカタみたいなのがちょっと気になるんですよ。でね、今ちょっとこれほら見える？下にちょっとアクションカムつけたのは、これ音をね拾ってくんないかなと思って、でちょっと試しにね今出てきたんです。でついでと言っちゃなんなんですけど、モトラッド行ってね、ちょっと1300GS のね、ちょっと原車があるみたいなんで、ちょっとそれも見てみようかななんて、見るだけですけどね、もちろん見るだけで全然買うとかそんな話は全くないんですけど、でもいや気にならないっちゃ気にならないんだよな。大丈夫かな。大丈夫だね大丈夫だね。なんかね、そうなんですよ。まあちょっとね、今年ももう終わりなんで、12月で、12月ちょっとお店の方がねどうなるかわかんないけど、忙しくなってほしいんだけど、今年はほら結構忘年会とかみんな復活してるじゃないですか。でコロナ前みたいにね、その忘年会でさ、ちょっとこうパーティー料理みたいなのもやってたから、それもやりたいんですけど、今ねうち人手不足でね、そういう予約が取れないんですよ。困ったことに、本当に困ったことにね、宴会が取れないっていうね。だからこの間の金曜日なんかもそうなんですけどね、忘年会とか取ってればさ、金曜日とか結構忙しいんですけど、一切忘年会取ってないんで、金曜日は逆に暇になっちゃったっていうね。大体そうは言っても居酒屋さんとかねと違って、うちみたいなこうちょっと洋食系のお店ってそんなに忘年会入んないんですよ、実はね。入っても金曜日、12月の金曜日、いわゆるああいう川口、こういう場所ですから、これが都内だったらね、またこれは全然話は違うんですよ。神田の店の時なんかはもう12月なんて忘年会ラッシュですからね、もう、神田だったから日曜休みで月曜から土曜まで営業してましたけども、月金はもうほぼ忘年会で埋まっちゃうみたいなね。当時はバブルの頃だったからっていうのもあるけどさ、それもね、今じゃ考えられないけども、2組撮ってましたからね、1日1部2部みたいなねすごいっすよね。だからさ、今うちの川口あたりじゃさ、忘年会やったってさ、そんな入んないんですよ、本当に。そんな入んないんだけど、そうは言ってもさ、ちょっとね、10人15人なんていうさ忘年会がおちょこちょこ入ってくれりゃ、それはね忙しくなるんだけど、それだけのこなせるスタッフがいないっていうね、その人数的に。しかもほら自分も含めてもう年ずいぶんいっちゃってっからね、みんなね12月持たなくなっちゃうから、しょうがないですねそ
そんな愚痴言ってもしょうがないんだけど、てなわけでね、そんな感じなんですよ。タペット音するこれ。タペット、まあ、カラカラ言うっちゃこの辺だよな。50キロぐらい、50から60キロぐらいでこのカラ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 言ってんの。これがさ、それなんだよ。まあいいんだと思うんだけど、まあちょっとね、元らって言って見てみよう。見てもらおう。そんな感じです。この音聞こえるかな、カラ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 って。ニュートラルにするとしないんだよね。ちょっとしてるけど、50キロ、55、6キロ、60キロ以内ぐらいに加速していくときになんか音が大きくなる気がするんだよな。60キロ超えるとちょっと音がちっちゃくなるな。あとはアクセル戻すと、アクセル開けてる時だよね。そうだね、アクセル開けてる時だね。はい、モトラット到着。とりあえずはい、チェックしてもらいました。見ますこれ R1300GS2 台あるんですよ。2台とも当然ながら売約済みですけどね。買えませんけどね。はい。とりあえず出ましょう。はい、そんな感じで、チェックしてもらいました。ちゃんとサービスの人にバイク試乗してもらってね、これ乗ってもらって、音を確認してもらって、結果的には異常なしと、この音は正常ですということでした。で、万が一、今1万5000キロこれ走ってるんだけども、もし本当にタペットの異常とかの場合は、これはもうバイクの個体差によって違うらしいんですけども、2万キロとかね、4万キロとか、出るときっていうのはもっと音が大きくなるそうです。これは正常な音で、それとか今このバイクの場合はニュートラ状態とかクラッチ切った状態では音は気にならないんですよ。なのでこのクラッチ切った時にも音が大きく出たりとかっていう場合はいろいろ調整が必要になるらしいんですけど、今現在のこの音は正常で、たまたまなんかモトラッドにあったほぼ新車の、F900XR があったんですけれども、それも改めてそのサービスの人が乗ってね、で、音の違いを確認したんですけども、一緒同じ音で、多少やっぱり新車ということもあって、多少音の静かさみたいのはあったらしいんですけど、それでもね、正常ですということで、問題はなしっていうことになりました。はい。てなわけで、
だから直進、これも右折ってなわけでね、よいしょはいということでした。よかった。まあね、異常なしって言ってくれればね、それでこちらは何の問題もないのでよかったです。これさ、今これほら繋がってないでしょ。これね、必ずね、モトラッドで何かやってもらうとね、これまた初期設定しないと繋がらないんですよ。多分なんかコンピューターいじるんだろうね。でその時にチェックした時に、そのチェックをするとなんかダメだね。多分今まで繋いでた履歴が解除されちゃうんだろうね本当にモトラッド来るたんびに、なんか見てもらうたんびにこれね繋がんなくなるの、まあそんなことでした。よかったよかった。よかった、一安心です。やっぱね、気になるとダメだよね。びっくりした。すげえブレーキ音だな。今パトカーの音かと思ったよね。気になるとダメだよね。気になっちゃって。でまあ一応こうやってさ、お墨付きもらえばさね、この音は大丈夫なんだなっていうのが分かるんでよかったです。はいはい、ね、まあ何事もなく、異常なしってことで良かったんですけど、やっぱりここのとこね、今年の秋はね、いろいろバイクもそうだし、車もね、ちょっといろんなことがあったじゃないですか。で一応ね、今年いっぱい後役みたいなんですよ、私。去年が翻訳でね。でまあ去年翻訳の時にちょっとね、後ろからお釜掘られてっていうことがあったんで、まあね、でも後役でね、今年は全然もう気にもしてなかったんですよ、実はね。たださ、まあ去年お参りに行ってお祓いしてもらって、それっきりで今年は何もせずでいたんですけども、まあなんて言うんだろう、前向きに捉えればさ、まああれで済んで何事もなくね、タイヤバーストしてもまあ本当に接触もなくさ、後続車がぶつかるってこともなくさね、済んだじゃないですか、最小限でね。それで、まあ、バイクの空気圧に関してもさ、まあ、何事もなく済んで、まあ、結果的にはラッキー、何事もなくっていうのも変だけど、まあ最小限の被害で食い止められてよかったんですよ。でね、もう今12月入ってあと1ヶ月なんで、ちょっとね気をつけて、あと1ヶ月を過ごせば一応役も明けるんでねとは思っているんですが、まあ60前後っていうのはいろいろでもありますよね。体調の面もさそうだしね。だから、今年はちょっと特定健診もちゃんと真面目に検査しなきゃなとは思うんですけども、はい、そんなことで、今日はまあ、ちょっと気になることを、確認しもらいに、モトラットまで行ってきましたと。で今帰りちょっとねワークマンでちょっと仕事着を買ってきたんですけれどもそんなことでした。はい、それではまたお会いしましょう。さようなら。とはいえカタカタってこれなんか気になるよね。まあ正常なんでしょうけど、こうやって止まった時にカタカタ音がもっと大きくなるようだったらすぐ持ってきてくださいって言ってたけどね、これはこの今のカタカタ音は正常だらしいです。はい。